はい、皆様こんばんは。仏教神学研究会の秀明彦でございます。よろしくお願いいたします。いつもご視聴いただきありがとうございます。はい、今回の動画の検証はですね、こういう検証をやってみたいと思います。宗宗和合時代、法華経草稿と池田大作氏に日蓮宗宗が公認した特権の検証と こういう検証となりますね。はい、これどういうことかと申しますと、今の法華経院の90%以上が創価学会を辞めてですね、日蓮宗宗に入った人であると。はい、そして全国法華経支部ですね、全国の末寺寺院に所属している法華経支部の半分以上はですね、第1次宗宗分宗、第2次宗宗分宗以降に結成された支部であると。はい。こういう法華経支部に所属している人、創価学会を辞めて日蓮宗宗に来た人はですね、法華経は創価学会よりも上なんだと。で、法華経は宗宗和合時代の創価学会よりも優遇されてるんだというふうに本気で信じてる人が結構いらっしゃるんですね。何を根拠でこんなことを考えてるんだかよくわかんないですが。これ日蓮宗宗がそういうふうに洗脳してるのか、洗脳の影響なんですかね。あるいは、末寺の寺院の行事なんか行くとですね、住職が出てくるわけですよね。で、創価学会はそういう僧侶が出てこないわけですよね。だから、それで、そういうふうに錯覚してるのか、よくわかりませんが、とにかく、じゃあ、法華経は創価学会よりも上でですね、現在の法華経は宗宗和合自体の創価学会よりも優遇されてるのかどうか。法華経がそう言ってるんですが、本当にそうなのかどうかっていうことをですね、検証をしてみたいと、こういうふうに思うわけでございます。はい。それでですね、まずはですね、法華経草稿と池田大作氏ですね、宗宗和合時代。法華経草稿と。一時期名誉草稿とだったんですが、この池田大作氏は、太宗寺66世新田宗室、あるいは太宗寺67世日見法師と、並んで座っていたわけなんですよね。しかしながら、法華経連合会の柳沢宗悦草稿とは、法師と並んで座るってことはまずなかったんですよ。はい。ちょっとそれね、写真でお見せしたいと思うんですよね。これは、聖今度楽伽法院の時かな。はい。日立法師と池田大作氏が並んで座ってますよね。はい。このように並んで座ってると。あるいはこんな感じですね。これも聖今度楽伽法要の行事の時ですが、日立法師と池田大作氏がですね、こうやって、並んで座ってるわけです。はい。こんな感じですね。あるいは、これですね。これも聖本堂楽伽法要の時ですが、これ聖本堂でね、水汲んで、シーンです。これ昔よく、ビデオっていうかね、録画で流れましたよね。はい。で、日立ホスト池田大作氏が並んで立って、その水をですね、こうやって 入れてるわけですよね。あるいは、こんな感じでですね、日立ホスト池田大作氏が並んでるわけですよ。はい。こんな感じになっているわけです。これ日立ホストみたいですね。あるいは、これですね、これは日蓮700文忌の時、日見法師と池田大作氏がですね、こうやって、並んで、座ってるわけですね。はい。で、集合写真でもですね、こうやって、これ記念撮影してるんですが、日見法師と池田大作氏がですね、こうやって、並んで座ってるということでございますね。これはいずれ政教新聞の写真でございます。はい。それで、じゃあ、柳沢宗悦も、並んで座ってんじゃないかっていうふうに思う方がいらっしゃるんですが、実は違うんですよ。この集合写真ね。例えばこれ、立秋750年の時の写真集ですね。はい。
で、こうやって僧侶と法華経の集合写真がこうやって載ってるんですよ。日経ホースは、まあ、中央に座ってますね。はい、日経ホース、ここです。まあ、ちょっとページの切れ目なんでさ、ちょうどここのところ。ここですね。ここに日経ホースが座ってます。で、柳沢喜宗寺総高等はどこに座ってるかって、ずーっと離れて、ここに座ってるんですね。だから隣じゃないんですよ。はい。あるいは下の写真でもですね、日経ホースが、ここに座ってます。はい。それに対して柳沢喜宗寺総高等はずーっと離れて、ここに座ってるわけですね。はい。だから、隣ではないんですよ。はい。あるいはですね、これは、日目じゃない、これは日光654期の時。宴会があって、これで日見発と池田大作戦がこうやって並んで座ってるわけですね。はい。あるいはこれは日目654期の後の宴会で、ここに日見発がこの宴会の中央に座ってて、隣に池田大作戦が座ってると。こういう感じになってるわけです。はい。はい。あるいは、これは、日蓮七光記の時ですね。はい。ここに、中央に日見法師が座ってますね。はい。で、この隣、向かって右側の隣に池田大作者が座ってるわけです。これ宴会ですね。はい。あるいは同じく、これも宴会の時期なんですが、小本堂建立10周年の時の大法要の後の宴会ですね。はい。日見法師が立って挨拶をしてます。その隣に池田大作氏が座ってますね。はい。だから、法師と池田大作氏が並んで座ってるわけですよ。はい。こういうふうに、並んでまして、柳崎宗寺総高等は、しかしながら、法師と並んで座るってことはなかったわけですよね。これなんでかって言いますとね、1965年2月16日、第1回小本堂建設委員会で池田大作総高等が、日達法師や僧侶、創価学会幹部の面前で柿沼校長総監を罵倒するという事件がありまして、これの事態収拾でですね、まあ、日蓮召集では緊急集会を開いたわけですね。まあ、柿沼総監をですね、まあ、罵倒して、まあ、今までの不平とか不満をもうぶちまけたわけですよね。はい、そういう事件があったわけです。その集会を開いて、協議した結果、こんな風になったんですよ。法華経総高等は仏法守護の棟梁として相続こぞって尊敬すること。そして、法要以外の席は芸家に並ぶと。まあ、並んで座って、詰まるわけですね。それで、末寺に、法華経総高等が行くときは、住職は玄関まで出迎えると。まあ、こういう風になったわけです。で、この、規定がですね、ずっと生きていたんですが、1998年3月25日、柳沢喜宗寺総高等任命の時に、これが廃止になったと。で、廃止になったんで、柳沢喜宗寺氏は、その、ホスト並ぶっていうことがないわけですよね。はい。はい。で、法要の時はどうだったかっていうと、法室のすぐ後ろに、総高等の特別席が設置されていたと。いうことで、例えばこれですね。これは小本堂着工大王法要ですね。はい。日達法室のすぐ後ろに池田大作氏が座ってますね。はい。こんな感じで、もう、池田大作氏の特別席が設置されていたと。あるいはこれは小本堂楽家計算大法要で池田大作氏がですね、その本来僧侶が座るところの隅田の直前まで来て計算の字を読んでるんですよね。ホスト面前でこう読んでると、まあ、こういう特別待遇だったわけですね。はいはい。それで小本堂で、階段の大本尊御開碑の時もですね、小本堂のホス大統一席のすぐ真後ろ
に池田大作詞の特別席が設置されていて、そこでご開票を受けていたというわけでございますね。はい、これ写真集ですね。はい、これが総本堂ですね。はい、ここに、ホースが座ってます。日経ホースですね。そのちょうど真後ろのところ、ここに池田大作詞が座っていたんですね。はい。で、この周りに幹部が並んでると。で、まあちょっと円形から見るとこんな風な感じになりますね。はい。で、ホースの大同席があって、その真後ろに池田大作詞の特別席があったということになってるわけですね。はい。はい。そしてですね、さらにそれだけではございません。大石寺66世日達ホッスの代から1990年の正月まで、毎年1月2日から1月3日、創価学会の初登山会が行われていたんですよ。で、その1月2日に池田大作詞をはじめ、創価学会の最高幹部が大石寺に登山参拝していたんですね。そして、初登山が終わった後ですね、ホッス、宗務院の役員、内事部の役員、達中住職と、池田大作詞をはじめとする、創価学会最高幹部の大宴会が毎年行われていたと。はい。で、まあ、法華経連合会の初登山会って毎年行われてるんですが、しかし、法華経連合会の場合は、ホース、宗務役員と連合会役員の大宴会なんて一度も行われたことがないと。いうわけですね。はい。で、これは、1984年のですね、正月の、大宴会の時ですね。はい。こうやって、日経ホスと池田大作氏が並んで座っている。まあ、ちゃんと政教新聞に載ってるわけです。はい。いう感じでございますね。はい。それではございません。正月の大宴会の時に、ホッスから、池田大作詞にいろいろなホッスの鉛筆とか掛け軸とか盆栽とか、数珠とかですね、いろいろなプレゼントが行われたと。はい。それで、ホッス、そのプレゼントの数たりはもう凄まじい数になってるわけですよね。はい。ところが、法華経連合会、に対しては、役員に対してはホッスのプレゼントってのは今まで、全くないというわけです。はい。これは先ほどのですね、1984年の正月の宴会の時ですね。こうやってホッスの鉛筆が、こうやって池田大作詞に送られているということで、これも政教新聞にデカデカとこう載ってるわけですね。これは、法華経総高等の事例ですよね。はい。こんな感じで、大々的に発表されています。はい。そして、これは先ほど写真でお見せしました。日蓮700音機、日光日木の650音機、総本堂建立10周年、あるいは大石寺開創700年の大法要で、大宴会が行われて、これには法華経連合会の役員も出席してるんですが、創価学会の幹部よりも下の下座に座っていたと。いうことですね。はい。だから、創価学会の幹部と僕は上席に座ってたんですよ。はい。そんな感じでございますね。はい。さらにそれだけではございません。総本堂落慶、日蓮700音機、大石寺開創700年のこういう節目の法要の時ですね、日達ホッス、日経ホッスが池田大作詞に故事を授与していたと。法要参列の時は必ず、その池田大作詞は故事を着用して、法要に出てたわけですね。故事ってのはね、こういうんですよ。はい、例えばこれ、総本堂の落慶法要の階段の大本尊御先座お寝りの時ですね。はい。こうやってなんか白い法被みたいの背びれの上から着てますね。これが故事なんですよね。はい。で、さらにこれ同じく、総本堂落慶法要で階段を登っていくとき、こうやって池田大作詞がですね、背びらの上から白い法被みたいなのを着てます。これが故事でございますね。はい。それから、これは、
1985年に公開されましてね、創価学会特別記念展に出品されたんですが、日経ホースからもらった孤児ということで、ここに政教新聞に載ってるわけです。はい。これは、昭和56年。1981年の10月12日、宗祖日蓮大聖人第705恩期を記念し、大御本尊御建立の意義深き日に、総本山67世、御御祖日蓮聖人芸家より、池田名誉会長に賜った孤児と。日蓮聖宗において孤児は、御御祖聖人より、特に全信徒の代表たる法華経総高等に対して、許可、贈与を賜るもので、総本山の大法要において着用する礼服となっているというね。ね。わざわざ、正しい訳がこうやって書いてるわけですね。こんな感じです。はい。それから、同じく七百円金の時にこうやって、感謝状をもらってるわけですね。はい。こんな感じで、出てますね。あるいは、これは、1990年の改装700年の大法要の時ですね。ホッスから記念品とか感謝状をもらってますね。はい。そしてここにもですね、ゴホッス商人より池田名誉会長に孤児を賜るとこ。孤児が載ってますね。ここのところです。はい。で、さらに年次とかメダルももらったということで。で、法要で挨拶するときはこうやって孤児を着ながら出てるわけです。で、ここにもですね、その孤児を着て、法要に出てるわけですね。はい。こんな感じになっておりますね。はい。しかしながら、まあ、池田大作長はこうやって孤児何着もらってるんですが、法華経連合会の役員柳沢喜宗次氏には、孤児の授与はなかったというわけなんですよね。はい。さらに、1974年1月2日に日達ホスが、1982年10月12日に日経ホスが池田大作氏に、聖与本尊を授与したと。はい。聖与本尊ですね。まず日達ホスが、池田大作氏に授与したのは、聖本尊記念本尊ですね。これが有名な裏書きのところですね。はい。こんな風に載ってます。それから1982年10月の聖与本尊は聖本堂建立10周年の時の聖与本尊ということで池田大作氏に授与されたということですね。はい。まあしかしながらこうやって、まあ池田大作氏には聖与本尊授与されてるんですが、法華経連合会の役員柳沢喜宗次氏に聖与本尊授与はなかったということでございますね。はい。はい。それからですね、聖本堂落慶、日蓮700恩期、大石寺改装700年や、創価学会創立50周年などで、ホッスが池田大作氏に感謝状とか年次とか掛け軸とか、和歌など様々なプレゼントをしてるんですよ。これがすごい数なんですよね。はい。で、まずはね、日達ホッスの時の、プレゼントですね。まずは、本門次回談と書いた写真集総本堂を持ってるんですね。政教新聞に載ってますが、ね。本門次回談っていうふうに書いてますね。これ、新田当社と書いたんですよね。はい。まず、これ、写真集ですね。それから、二つホースからもらった鈴井、池田大作氏に鈴井授与したっつんだ。でも、池田さんこうやって自分でね、墨跡で字書いたりしたんですかね。はい、次、二つホースから池田大作氏に授与した皇后ですね。18金の皇后だっつんだ。はい、こんな感じで。あれですね、18金ですよ、これ。昭和43年、1968年、4月15日、ね、授与されたということです。はい、それから、日達ホースからもらった無浄土っていう、ついたて。こんなの乗ってるわけだ。
はい。Google に載ってますね。はい。はい、次がですね、新田ゾウスからもらった牡蠣。壺ですね、これ。もらったということで載ってます。はい、それから、新田ゾウスからもらった小本堂の模型ですね。はい、こんな風に模型をもらったとね。はい。すごいですね。はい、これは、新田ゾウスからもらった大客殿の模型ということで、はい、これも池田大作氏に授与されたということですね。はい、模型です。はい。はい、次はですね、また同じく、池田大作氏に、授与された皇后ですね。18金の皇后が載ってますね。すごいね。18金の皇后ですよ、これ。はい、さらに、新田ゾウスから、池田大作氏に授与された、富士山の漆絵。富士山の漆絵ですね。はい。はい。それから、今度は、1970年、昭和45年の小本堂上棟式で使用された記念品ですね。はい。はい。スパナとかなんかここに授与されたと、ね。スパナには小本堂上棟式発願書池田大作と刻まれていること。はい、それからこれは昭和47年1972年10月小本堂落橋を記念して、小本堂建立発願書である池田大作氏に授与された日蓮の真筆集っていうのがこうやって授与されたんですね。それから昭和37年1962年ですね、の元旦、新田ゾウスから池田大作氏に授与された先筆、甲府の石杖と。これね、創価学会のうちに行ったときに、これ私見たことあるね、これ。うん、これ、結構当時の創価学会にも授与されたんじゃないですかね、これね。新田ゾウスの先筆なんですよね。うん、なんか座敷になんか、語ってんの私見たことありますもん。それから新田ゾウスが昭和49年1974年、池田大作氏に、授与した荘厳という鉛筆ですね。はい、こんな感じで、これは新田ゾウスの代ですよね。新田ゾウスの代に池田大作氏がもらった、まあ、いろんなホースからもらったプレゼントですね。はい。日達ホースからもらった。次、日経ホース。日経ホースの代になってもらったもの。はい。これはですね、日蓮七合期、経産委員長を務めた池田大作氏の功労に対して賜った、白金、鶴の丸門、金牌ですね。金牌を、まあ、日経ホースから授与されたということですね。ここ、金牌のには、象、日蓮宗主法華経名誉総高等、宗祖大聖人、第七合恩恵経産委員長、池田大作殿、昭和56年10月16日、日蓮宗主総本山第67世志向、安倍日賢と刻まれているっていうのがありますね。はい、この、金牌です。はい、次がですね、日経法室、当座前の旧学部長時代に池田大作氏が授与されたというキャラの年授ですね。年状もらった。教学部長時代にもらったって。うん。長いですね。はい、それから、これは、
昭和50年、1982年の1月2日、まあ、この時もまた、正月の大宴会があった時ですね。監視を日経ホースから池田大作戦もらったと。監視ですね。はい、これが 日経ホースからもらった監視という。載ってるわけですね。はい、次はですね、昭和50年、1979年8月、日経ホースから池田大作戦に送られた戦俸、和歌ですね、これ。はい。なんて書いてあるかというと、偉大なる指導者ありて、甲府また、道に心し、進みゆくらむ。和歌。こんな風に言ってますね。はい。池田大作戦を偉大なる指導者って言ってるんです。はい、次がですね、昭和55年、1980年11月16日、創価学会創立50周年に寄せて、日経ホースから創価学会に授与された、これも和歌です。これね、どんな和歌かっていうと、不思議なる貝が生まれて50年、妙法逆う富士のもとに。これなんですよ。不思議なる貝が生まれて、だから、それが創価学会だったんですよね。これね、80年代の初めの頃、よく創価学会の看板、これ、言ってましたよ。こんな和歌もらったっつって。ええ。これ、もう、盛んに創価学会の幹部が言ってました。はい。いうことですね。はい、それから、さらに、まだその前にもあるんですよ。日潤。ですね。ニッタとホースの一つ前のホース、日潤ホースからもらった鉛筆。これは戸田常世がもらったのかな。はい。日潤ホースの鉛筆がこうやって載ってますね。はい。さらにもう一つ。昭和33年、1958年3月。大講堂落慶宗都山の指揮を取った戸田常世を見舞った、65世日潤ホッスが読んだ和歌ですね。はい。で、なんて書いてあるかっていうと、わくらばの陰にわかめの見ゆるかな。春の日差しの恵みにぞこそ。わくらばの陰にわかめの見ゆるかなっていうのは、要するに、これ、創価学会の幹部に言わせると、要するに、戸田常世の後継の池田大作戦のことを言ってるって言うんだけど。本当にそうなのかどうか分かんないですけど、ね、まあ、創価学会の幹部はそんなことを昔言ってましたよ。はい。はい。それから、これは、今度は64世日照の鉛筆ということで、これ戸田常世がもらったんじゃないですかね。はい、こんな感じ。今度は、俺も64世日照の鉛筆ですね。はい。でも、戸田常世がもらった鉛筆です。はい、こんな感じです。さらにですね、今度は堀西公ですね。堀西公の鉛筆ももらってるんです。はい、こんな感じで。さらにですね、その堀西公の一つ前の日中の、これは、七面絶句っていうんですね。はい、それの鉛筆。日中って言ったら、クーデターで失脚したボスですよね。その鉛筆までもらったと。まあ、こんな感じで、まあ、いろんなプレゼントを、創価学会もらってるんですが、法華経連合会の役員にホースのプレゼントは一切ないということですね。はい。さらにですね、1972年10月15日、総本堂落慶の時に、これはね、世界平和祈願大法要があった時ですね。その時に、日立本室が池田大作氏に委嘱状を授与したと。委嘱状って何かって言ったらね、こういうんですよ。日立本室からもらった委嘱状と、こんな委嘱状なんですよね。はい。で、なんで書いてあるかというと、こんなこと書いてあるんですよ。委嘱状、日蓮宗主法華経総高等池田大作殿。ここに総本堂もついに完成し、未来にわたる世界人類の永遠なる平和の確立は、高専レフの達成によって盤石となるものと信じます。
よってあなたは日蓮宗宗法華経総高等としてますます全人類救済のためにご尽力ください。昭和47年10月15日日蓮宗宗館長総本山66世細井仁達って書いてますね。これなんか全人類救済のなんか遺嘱状だね。そんなもん、新田宗主が池田大作戦に授与してるんですね。全人類の食事って何ですかそれ、はい。でまあこんな感じで池田大作戦に新田宗主が一食状を授与してるんですが、法華経連合会の役員に一食状なんて授与されてないということですね。はい。まあこんな感じでいろんなね、プレゼントとかもいろんなものを創価学会とか池田大作氏に日蓮宗主法師が渡してるんですよ。はい。まあそういうことを言うとね、今度法華経はこんなこと言ってくるんですよ。芸家は、つまり法師はね、法華経連合会の総会に臨席されるけれども、創価学会の会合には出席していないと。まあ、こんなこと言うんですよ。まあこれもね、もう全然法華経員が知らないだけなの、これ。大石寺のホス、あるいは、昔言った隠居ホス、まあ、堀日光とかね、隠居ホスがいた時ありますね、は、1946年から1979年5月3日の創価学会本部総会に必ず出席、臨席していたと。で、説法を講演してたんですよ。はい。あるいは、宗務役員、もう出て、いろいろ講演していたんです。でね、この本部総会っていうのが1980年以降は行われてないんですよね。はい。あるいは、創価学会が主催したその世界平和文化祭にホッスが出席してですね、池田大作氏と並んで座っていた。まあ、こうやって池田大作氏とホッスが並んで座っていたんですが、柳沢吉蔵氏とホッスが並んでいたってことはないわけね。はい。で、その、まあ、写真の一部をお見せしますとですね、昔日大講堂で行われていた本部総会ですね。はい。で、これ演壇でこっちに新田宗主と宗務役員が座ってるわけです。ここに池田大作氏が座ってるわけです。ここが演壇、真ん中がこう演壇ですね。で、ホスと池田大作氏が座ってる。で、この段のこの辺には、日蓮宗主の末寺の住職が座ってるわけです。で、全体を見るとこんな感じで、学会がこのもう、満場埋め尽くしていたと。これが本部総会。昔、日大講堂でやってた本部総会ですね。はい。だから文化祭なんですけど、まあこんな感じで、ホスと、これ日見ホスですね。日見ホスと池田大作氏が並んで座っていたと。で、なんかいろいろ、日見ホスにいろいろ説明してるわけですね。で、いや、これは大石寺で行われた文化祭。で、こうやって、日見ホスと池田大作氏が並んで座っていたわけです。こんな感じですね。これら歴史的な経緯からしてですね、今の法華経連合会はかつての宗宗和合時代の創価学会よりも明らかに下位に扱われてるんですよ。まあ上位に扱われてないですよね。まあこれはまあ要するに法華経をまあ、使いたいと、まあそれだけのことだと思うんですよね。で、まあこういうことを言うと今度は法華経でですね、いや法華経総高等よりも大石寺総大の方が上なんだと。いうことを言う法華経がいるんですよ。はい。まあ、要するに、だから、法華経が創価学会よりも上だというふうに言いたいんでしょうけどね。残念ながら、日蓮宗主の信徒のトップは法華経総高等であって、大石寺総大じゃないんですよね。まあ、こんな感じなんですよ。だから、法華経院は、まあ、法華経の方が創価学会よりも上なんだというふうに言いたいんでしょうけどね。残念ながらそんなふうにはなってないんですよ。はい。まあ、それが現実そういうふうになってる。もう、むしろ、創価学会の方が、宗宗和合時代の創価学会の方が、もうかなり優遇されていた。ということですね。はい。
ということで、今回の動画の検証はここで締めくくってみたいと思います。はい、ご覧になられました皆さんはどのように思われましたでしょうか。またご意見をですね、下のコメント欄にお寄せいただければ幸いでございます。はい、それではまた次回の動画でお会いしたいと思います。本日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。